桃山御両用廃所跡展望台から伊勢湾を望む大野城は、尾張国地田郡、八田村金山の伊勢湾を望む小高い丘陵にあった日本の城。小田氏が新たに築いた大草城とは、八田川を挟んで南に位置する。常な市指定史跡、宮山城とも呼称される。官能年間頃に、三河国守護の一式の隆寺が、地田半島に勢力を伸ばし、 その子一式藩校が伊勢湾を見下ろす、この城を築き、王の港を中心とした伊勢湾の海運を手中に収める。しかし、一式氏は将軍、足利義政と対立し、三河守護職を失い、王人の乱を経て、次第に勢力を衰退させ、終わり死後の時氏に王の城は奪われ、家臣の佐治宗貞が入城し、四代百年余りの支配が続いた。 三代信方の頃に、オ田氏に従うが、信方は若くして、内ちじに,に、四代一世は、橋場秀吉と敵対して追放され、上司として、信長の弟である、織田長ガが入るが、大野城の推理の悪さから、すぐ間向かいに、大草城を築城して移り、大野城は、廃城となった。おこが、最初の結婚で、佐治一世に嫁いできたのが、 この大野城であることも有名である。現在は城の南側のほとんどは住宅地とっているが、主格部は常名市指定文化財となっていて、城山公園として整備されている。角櫓型の展望台が建てられているが、これは当時の建物を再現したわけではない。堀が一部残り、櫓台跡に城主であった佐治市を祀った佐治神社がある。大門、西の口、屋敷、 城下など当時を忍ばせる地名が多く残り、かなり規模の大きな城であったことが伺える。ありがとうございます。